デボラ・ウォーリーはアメリカの女優である。映画、ヤング・ハワイに主演した後、ビーチパーティー映画数作に出演した。1941年、コネチカット州ブリッジポートで生まれる。両親はアイスショーに出演するスケーターで、幼少時に両親と共にショーに出演したことが後に、演技の道に進むきっかけとなった。ブリッジポートのセントラルハイスクールに進んだ後、14歳で、 舞台に出演し、翌年には、ウェストパームビーチのロザリアンアカデミーに進んで、アカデミーがロイヤルポインシアーナプレイハウスで公演したミュージカルでシンデレラ役を演じた。さらに、ニューヨークのアメリカンアカデミー・オブ・ドラマティック・アーツで演技を学び、舞台にも出演した。アントン・チェーホフ原作の三人姉妹に出演していたところをエージェントのジョイス・セルズ・ニックに見出され、ハリウッド映画、 ヤングハワイで主役のギジェットを演じることになった。以降、アメリカンインターナショナルピクチャーズが制作したビーチパーティーフィルムを中心に15本の映画に出演した。カリフォルニアバンザイではエルビス・プレスリーと共演した。映画出演が定調となると活動をテレビ主体に移し、1967年からはイブ・アーデン、キーバラード主演の TV コメディ ザ・マザーズ・ウィン・ローに出演した。ウォーリーが演じた役は、パイロット版では、ケイ・コールが演じていたが、本編からはウォーリーに変わり、以降2シーズンにわたって演じた。1991年には、アリゾナ州セドナに移り、パイド・パイパー・プロダクションズや、セドナ・チルドレンズ・シアターといった劇団の設立に、加わった。2001年、食道癌で死亡した。ありがとうございます。